です。皆さん、家に突然誰かが来てピンポンってチャイムが鳴ったから出ようかと思ったんですけども、突然ドアをドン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 ってやられたので怖くてちょっと出るのやめたんですよ。一体誰なんでしょうね。この音聞こえますよね。とりあえずちょっと怖かったので、スーパーベビーはリビングにいてと言って、今現在はリビングにいます。おとなしくちゃんといてくれればいいんですけども。いや、シューザーさん、シューザーさん、大丈夫？ちょっとスーパーベビー静かにしてて。一体誰なんでしょう、このノックをしている人は。タブノックしてね。当然ですけど鍵をしっかりと閉めましたね。ここだけじゃなくてこっちもしっかりと閉めれば入ってこれないと思いますしね。それにこんだけドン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 って何回もやるって、これはマジで危険ですね。早く開けろ早く開けろって言ってるようなもんですからね。ちょっと一回覗き穴から覗いてみましょうかね。いやーダメだ、ちょっとね、覗き穴からも全然よく見えないですね。いやーでもさっきからずっとドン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 やってて怖いですね。あ、そうだ、こういう時はですね、2階のトイストーリールームの窓からこの玄関の方を覗いてみましょう。誰かが見えるかもしれませんからね。よし、ちょっとトイストーリールームに行きたいと思います。チャンネル登録したやつは我々の仲間だ。さて、トイストーリールームの前まで来ましたよ。一体誰が玄関にいるんでしょうね。ちょっとどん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 やられていますけども、おもちゃの皆さん、聞いてください、聞いてください。誰かが突然来てですね、おおおおおお、ウッディとかバスとかが窓のところにいますけども、一体どういうことなんですか。マッターホン。あー、シュンズ TV、 先ほどからチャイムが鳴ったり家のドアをどんどんされているから、おもちゃたちみんなで気になってるところだ。そうですよね、そうですよね。スーパーベビーは1階のリビングに避難させました。こんなにどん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 されたらさすがに怖いですからね。それに過去のシュンズ TV 見てくれた人わかると思うんですけども、セサミストリートのエルモとビッグバードが大切な映画のフィルムを何者かに盗まれたって言って慌てて家に来てくれたんですよ。そうだよ、セサミストリートの仲間たちはみんなで慌ててる。そうだよね、そうだよね。早く映画のフィルムを見つけてあげたいんですけども、一体誰ですかね、誰が来たんだろう。ちょっと窓を開けて確認してみましょうか。ここからだったら多分見えると思いますのでね。よいしょと。一体誰がいるんですかそこに。ちょっと待ってください。ここからじゃあやっぱ見えないのかな。あの奥のところがちょうど玄関なんですけども、いやー玄関のところに人が立ってるかどうかが確認できませんね。でも今でもどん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 音が聞こえるから、あそこにいることは確実でございます。くっそー、おもちゃたち確認することができませんでしたけども。シュンさん、怪しいやつが来たかもしれませんので開けない方がいいでしょう。そうだよ、何されるかわからないしさ。こういう時、玄関のドアを開けたら絶対にダメですよね。普通人の家をどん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 やったりしませんからね。でもめちゃくちゃ慌ててる様子ですね。何かシュンズ TV に伝えたいことがあるんですかね。あ、そうだ、玄関の鍵は開けないけどインターホンとかドア越しに喋ることはできますよね。ちょっと喋りかけてみたいと思います。それで本当に怪しい人物だったら警察に電話すればいいだけですからね。よし、とりあえずですね、ドアは絶対に開けませんね。ここ開けたら危険ですからね。開けませんけども話しかけてみましょう。今そこにいるのは一体誰なんですか。あなたは一体何者なんですか。いや、クッキーモンスター、クッキー、ちょっと待ってください。クッキーモンスター、あのセサミストリートのエルモとビッグバードがどっかいなくなっちゃって、おいら寂しい、今いろんな人の家探してるんだけど。ちょっと待ってください。本当にクッキーモンスターかどうかちょっと確認したいんですけども、セサミストリートで最近ある事件が起きませんでした。映画のフィルム盗まれた、だからエルモたちもみんなで探してる。クッキー、本物だ、本物のクッキーモンスターだ。セサミストリートの事件とかをはっきり分かっていましたし、喋り方的にもクッキーモンスターだと思います。ここから見ても全然分からなかったのはきっとクッキーモンスターが小さいからこれに映らなかっただけだと思います。とりあえずちょっと開けてみたいと思います。いやー緊張しますね、緊張しますね。鍵は開けましたからね。よし、あとはちょっとですね、ドアを開けるだけでございます。一体そこにいるのは、おいらクッキーモンスター、クッキー食べたい、クッキー。あたたたたたた、本当にクッキーモンスターだったんですね。とりあえず中に入りましょう。神様、いやーまず
さかのクッキーモンスターでございますよ。本物のクッキーモンスターに会えてめちゃめちゃ嬉しいですよ。トイストーリーの仲間たちもみんなびっくりするだろうな。おもちゃのみんな、聞いてください、聞いてください。さっきからどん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 していたのは、クッキーモンスターだったんですよ。いやあ、クッキーモンスター、君もここに来たんだね。なんだ、クッキーモンスターだったんだ。エルモとビッグバードいた。ずっと探してた。クッキー。いやー本当に良かったですよ。まさかのクッキーモンスターでございましたけども、それにクッキーモンスターはエルモとビッグバードがいなくなって探していたんですって。なんだ、エルモたち盗まれた映画のフィルムを探して旅に出てたんだよ。心配かけちゃってごめんね。その代わりクッキーちょうだい、クッキー。いやーびっくりでございましたよね、トイストーリーのおもちゃの皆さん。クッキーモンスターはエルモとかビッグバードを探すために必死になっていたから、どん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 やっていたんですね。ママ。いやあこんにちは。何をしているのかね、セサミストリートの諸君。私は映画のフィルムがどこにあるのか知っているぞ。ああ今から3日以内だ。3日以内にシュンズ TV をめちゃめちゃにするか、それとも私の仲間になってアンティークショップに来るか、いずれかの行動を起こさないとフィルムのありかは絶対に教えないからな。3日以内だぞ。ロッツォ、マジかよ。あと3日以内って、ちょっとロッツォを教えてあげてくださいよ。映画のフィルムがどこにあるのか知ってるんだったら。フィルムどうしよう、アンティークショップに行こうかな。そうだよね、僕たちは映画のフィルムがないとユニバーサルに帰れないんだ。おいら、ロッツォと仲良くしてロッツォの仲間になろうかな。ダメだよダメだよ、エルモ、ビッグバード、そしてクッキーモンスター、ロッツォのところに行ったら何されるか分かりませんよ。それにシュンズ TV をめちゃめちゃに絶対にしないでくださいね。このトイストーリールームのおもちゃたちみんなで映画のフィルムを引き続き探してあげますから。ウィッチとかバズが空を飛んで探したりとか、たまに外に出てデュークや RC が走って映画のフィルムを探してるんです。でもどこにも落ちたりしていないんですよ。誰かが盗んでどこかにしまったんですかね。引き続きトイストーリールームのおもちゃたちみんなで探したいと思います。それでは皆さん、またお会いしましょう。さようなら。ああみんな落ち込まないで、僕は幸運のユニコーンのバターカップだから絶対に見つかるよ。バターカップってなんか聞いたことあるな。他にもバターカップっていなかったっけ。確かパワーパフガールズにいた、クッキーそうだ。ああなんかコメント欄でも聞いたことがある。パワーパフガールズにもバターカップっていう名前がいるってね。バターカップに質問よ、髪の毛欲しいですか。ああ僕にはもうすでに毛が生えてるから髪の毛はいらないかな。それよりも僕は羽が欲しいよ、羽が生えて空を飛びたいな。バターカップへの質問です。デュクシという言葉をご存知でしょうか。ああ知ってるよ、デュクシはエルモたちが撮影した映画のタイトルだろ。みんなはデュクシっていう映画のフィルムがなくなっちゃったからそれを探してるみたいなんだよ。違うよ、僕たちの映画のタイトルはデュクシじゃないよ。なんでそうやって勝手に決めつけるの。ああごめんごめん、冗談だよ。僕はこういう冗談が大好きなんだ。だから温かい気持ちで許してね。これを見てるみんなにお願いだ、チャンネル登録と高評価をしてね。登録をすれば何かハッピーなことが訪れる、僕はそんな予感がしている。っていうか出口はどこにもないよ。